はい、皆さんこんにちは。行政書士合格の取説、野端のズバッと重要論点ポイント解説講義第1回目を行っていきます。よろしくお願いします。さあ、今回から全15回合格の取説基本テキストを使った解説講義を行っていくんですが、今日初回ですからいくつか事前に話をしておきます。早速ですが画面切り替えますので確認していきましょう。今切り替えた画面に映っているのは取説の基本書をですね、購入していただいたときにおそらく中に挟み込まれているチラシがあったと思うんですよ。そのチラシと同じものを写しています。で、あらかじめ全15回の講義テーマが決まっています。なので、まず皆さんに講義を聞く前にお願いしたいのが、こう事前に該当箇所のテキストページを簡単に確認しておいていただきたいんですね。例えば今回1回目ですから憲法基礎学の幸福追求権ですが、そのテーマについて、まあ、簡単にテキストを確認しておいていただけるとより講義理解深まると思います。軽くでいいです。で、実際講義を聞いていただいて今度じっくり見ていただくとより理解が深まって知識が入ってきますので、はい、まず1点目のお願いが事前にテキストをさらっと確認しておいていただきたいことですね。はい、そしてもう一つのお願いなんですが、これ実際に使っていく取説のテキストを見ながら説明していきますけど、はい、今回は、第一分冊ですね、憲法第一分冊ですが、30ページ開いていただくと、こちらですね、幸福追求権のページがあると思います。で、皆さんがね、今手元に置いている取説のテキストと、この画面、ちょっと違うところがありませんか？はい、一番タイトルで、幸福追求権と入っていますが、その右に赤ですね、僕の今映している画面には新しい人権の意味ですとか入ってますけど、皆さんのテキストには入ってないですね。これは一講義がだいたい15分から20分なので、あらかじめこちらの方でいくつかもう書き込みしてある状態のものを映しているんです。短時間でしっかりお伝えしていくためにあらかじめ書き込みがしてあります。なので、例えばこのページにはこういった書き込みがあらかじめあるわけですが、例えばこの時に画面止めていただいて、講義止めていただいて、で書き取っていただいてから講義を聞いていただくですとかね、講義を聞きながら書き取っていただく、ちょっとそういった作業もお願いしたいと思います。はい、ということで、早速始めていきたいんですが、幸福追求権ですね、まあ、憲法でよく出てくるテーマですけども、2つの観点からしっかり学んでください。まず、新しい人権ってそもそもどういう意味なんですかということ。そして、新しい人権を認めた判例があるわけですが、まあ、その判例の中で、新しい人権がどんな場合に制限がされるのかですね。この2点がよく出てくるので、今日はこの2点に絞って話をしていきたいと思います。で、まずなんですが、このページ一番下、そう、こういった形であらかじめこう書き込みをしておくので、止めていただいて書き取っていただくとかね、していただきたいんですが、はい、まず大前提として憲法の人権規定とはどんなものかですね。で、これは過去の歴史を踏まえて国家権力が特に侵害してきたものが上がっているわけですよ。例えば憲法、この後に勉強するのかもしれませんが、表現の自由ですとか職業選択の自由、これ昔は当然保障されてなかったんですよね。それこそね、将軍様に反対の意見を証明すれば捕まって殺されてしまうわけですし、天皇制に反対する発言すれば捕まってしまった時代があったわけです。そして江戸時代あたりは身分制度がありましたから、身分によって職業も決まってるって状態なので職業選択の自由もなかったんですよね。そういった過去の歴史を踏まえて国が特に侵害してきたものを保障するという目的で今の日本国憲法の規定があります。ただ日本国憲法ももう制定から75年以上経ってますから、その当時、想定できなかった人権というものがあるわけですよね。はい、特にプライバシーに関しては今でこそとても大切な権利と考えてもいいと思うんですが、当時はプライバシーのプの字もなかったわけですね。だから憲法の規定どこを見てもプライバシーとは書いてない。でも現代社会に生きる我々にとっては、このプライバシーの権利は人権として認めてほしい。というときに出てくるのが、新しい人権というテーマですよね。はい。なので、書き込みしていたところから、
ここがポイントにつなげていただけるとより分かりやすいですかね。はい、憲法に規定のない人権は幸福追求権として13条で保障されますよと、これが新しい人権です。で、憲法13条については31ページの上に、はい、条文がありますね。読んでいきましょう。すべて国民は個人として尊重される生命、自由及びこの後幸福追求に対する国民の権利については公共の福祉に反しない限り立法その他の国政の上で最大の尊重を必要とする。そう、幸福追求に対する国民の権利は最大の尊重が必要だ。で、幸福追求の権利がある、幸福を追求するためにはプライバシーが必要だという観点で新しい人権を考えていくんですね。はい。で、一つ問題となってくるのが、もちろんプライバシーが新しい人権だ、わかるんですが、新しい人権としてどんなものを認めていくのかっていう考え方なんですね。はい。で、ズバッと解説のところには、まあ、新しい人権として保障されるのはなど、人間らしく生きていく上で本当に必要なものに限られますって表現してますが、ちょっとご詳しく見ていきたいと思います。はい、この31ページの下あたりに、はい、これも書き込みをあらかじめしているんですね。左がもともとこのあたりが書き込みがしてあるところ、右も少しこれから手書きをしていくのでスペースを考えながら書き取っていただきたいんですが、はい、新しい人権をどの程度認めるのかという点に関して2つ学者の考え方があります。1、とにかく広く認めていくんだ。まあ、一般的行為自由説と書いてますが、学説名は気にしないでください。広く認めていくんだ。2、人格的生存に必要なもののみ認めていくんだ。まあ、人格的生存とか人格的利益っていうのは、人が豊かに生きていくために必要なものだけ認めていくんだという発想です。はい。で、一通り見てきている、テキスト見てきている皆さんからすれば、裁判で判例はどちらの観点で見ているかというと、やはり人格的利益説の観点から見ているわけですよね。やたらめったら新しい人権を認めているわけではないです。ではなぜ新しい人権を広く認めることができないのかですね。はい、右に図解していきましょうか。例えばですよ、ちょっと字が汚いので恐縮ですが、人権という、はい、こういった水槽があるとしましょうかね。人権という水槽があるとして、ここにあらかじめ規定されている人権が入っているわけですよ。19条とかね、20条とか、21条、22条が入っているわけです。で、少し考えてもらいたいのが、これより前のテーマで皆さんは読んでいただいていると思うんですけど、勉強していただいていると思うんですが、例えばね、人権と人権がここでぶつかることがあるかもしれません。ぶつかることがあるかもしれません。はい。ぶつかったらどうなるんでしたっけ？はい。人権がぶつかると、いわゆる公共の福祉、社会全体の利益という考え方で制限されますね。はい。公共の福祉というものによって、制限されていきますと、これが人権の限界なわけですよ。はい。あとはちょっとずつ理解深めてほしいんですが、例えばこの今既存のね、新しい、あ、すみません、既存の人権の水槽の中に新しい人権をね、新しい人権を赤の丸としましょうか、ボールですね、こいつをボンボン突っ込むとしましょう。はい、まあ、適当にポンポンポンとこう突っ込んでいきますけど、なんとなくわかりますか？新しい人権突っ込みすぎると、水槽が狭くなって、ぶつかる危険性が高くなりますよね。はい。ちょっと見にくくなりますけど、まあ、ぶつかる危険性がこう、高まってくるわけです。つまり、人権が増えすぎちゃうと、それだけ制限も受けます。はい。でもどう考えるかというと、書いておきますけど、人権が増えすぎると、
人権全体の価値が下がると。そういった大きな問題点があるんですよね。はい。物の価値と一緒なんですよ。物の価値と一緒で、例えばですけど、これ見てる皆さんの世代にもありますけど、たまごっちってね、1990年末期にたまごっちって、初代が流行ったわけですよ。で、白たまごっちってね、すごい貴重で、もともとあれ、定価が2、3000円ぐらいのものが、こう3万とか4万で売られてるわけですよね。希少価値が高いんです。みんなが欲しい。ね、ただ、そこに目をつけて、じゃあ白たまごっちをどんどんたくさん市場に流せば価値がどんどん下がっていくわけですよ。数が少ないから価値が高い、数が増えちゃうと価値が落ちるっていうのは、基本的な考えですよね。それが人権にも当てはまるんです。新しい人権を入れすぎた結果、古参の人権の価値も下がっちゃうってことがあってはいけないので、だから話戻しますけど、新しい人権は広く認めるわけにはいかないんだ。豊かに生きていくために必要なものだけ認めていくんだ。という発想ですね。はい。ここをしっかり理解してください。あと、もう一点。次のページのところなんですが、次の作りかな。33ページのところで、はい。前科等に関わる事実を公表されない利益ってあります。ノンフィクション逆転事件とかね。Google 検索の事件とか一読していただいていると思うんですけど、やはり前科を知られたくないってことはありますよね。過去に犯罪を犯してしまったけども、今罪償って生きているってこともあるわけですから、はい、前科についてはできる限りこう公表されたくない話です。ただ場合によっては公表されても仕方がないことがあるっていうのがこのテーマなんです。はい。で、どういう場合に前科が公表されても仕方がなくなるのかっていう観点を少し見ていきましょう。はい。今日書き込みが多いんですが、32ページの下あたりにスペースがあると思うので、この書き込みをね、なんとかこう拾ってあげてほしいんですが、まずね、左の天秤みたいなものを見てください。前科を公表されない利益っていうとても大切なものがあるとして、片一方が、いや前科は公表したいんだって理由があるとします。で、この2つを天秤にかけていくんです。天秤にかけて、より重い方といいますかね、重要視される方を採用していくっていうのがこの比較考量って考え方です。でもよく考えてください。前科を公表されない利益が勝るのか、前科を公表する理由が勝るのかといったら、大抵は前科を公表されない利益が勝るわけですよ。原則は前科は公表してはいけないんだ。ただ例外的に2番、前科を公表する理由が重視される場合っていうのがあって、ここが試験に問われますんで、ちょっと見ていきましょうか。はい。2番、前科を公表する理由が重視される場合、3点。括弧1、歴史的社会的な意義がある。そうね、歴史的な重大事件、日本史とかで勉強することってあると思うんですけども、そういったものって、例えば近現代史だったら、今でも存命の方が過去に起こした事件というのが上がってくるかもしれません。となると、今ご存命の方がね、起こした過去の事件、前科が当然教科書に載ってしまうことがあるわけですよ。それどうかなっていうと、いや、それはもう歴史的社会的意義があるので、確かに前科は公表されていますが、そこは仕方がないっていうふうに考えていくんです。はい、2番目。社会に及ぼす影響が大きい。例えば、超大物芸能人がね、大麻とかで捕まってしまうと、やはり社会に及ぼす影響って大きいです。衝撃が大きいですよね。なので、ね、今また復活されている芸能人の方でも、過去の、前科とかいったものが公表されても仕方がないんだということになっていきます。あとは3番、公的立場にある人物であると。これから選挙に出馬しようっていう方とかね、現在国会議員の方だったりしますか。国政になっていく方が過去に起こした
事件っていうのは当然知りたいわけですよね。はい。一票を投じる上ではそれは必要な情報ですから。こういった1番、2番、3番に該当すると、前科を公表する理由が勝ってきます。では、これを前提に、ノンフィクション逆転事件と、Google 検索結果削除請求事件、お隣のページに上がっていると思うんですが、これ、結論どうでした？ノンフィクション逆転事件、公表は許されなかったですよね。はい。小説に実名で、前科を挙げてはいけなかったって結論だったわけですね。なぜ挙げてはいけなかったのか。それは上の1番から3番に該当しないからですよね。はい。一市民だったわけですから、歴史的に社会的な意義もないし、社会に及ぼす影響が大きかったものでもないし、公的な立場でもないので、どれにも該当しなかったから、一般の方のね、前科を公表することはできないって話です。で、Google 検索結果の方は、実際起こした事件が、自動回収だったんですよね。つまり、社会に及ぼす影響が大きいっていうところから、Google が、検索結果を提供することに対しては、大丈夫という話になったわけですよ。訴え出し人からするとね、検索結果の削除が認められなかったということなんですが、ここに関しては、そう、括弧2番に該当したのね。起こした事件が自動回収といって、社会的に大きな影響を及ぼすものだったので、2に該当する。はい。だから、検索結果の提供が許されているわけです。はい。といったようなことを、押さえていただけるとね、新しい人権は理解しやすいのかなと思います。はい。なので、こんな形で講義していきたいと思うので、なんとなくね、ざーっとテキストを見ていただいて、講義を聞いて、で、さらにテキストに戻って理解を深めてもらう。で、これが一番いい動画の使い方だと思います。あとは、基本何回でも動画見れますからね、定期的に見てもらってもいいです。自分の理解度に応じて、この動画を見て感じること変わると思いますので、ぜひね、時期を分けて同じ動画を聞いてもらってもいいと思います。はい。で、1回目以上となりますが、一応次回は表現の自由です。憲法基礎学で2回目、表現の自由なので、表現の自由の箇所ぐらいまでは、テキストをね、さらっと確認してきてから動画を見ていただきたいと思います。はい。では、今回第1回目は以上となりますね。次回もよろしくお願いいたします。お疲れ様でした。